雨が止んで2日3日晴れた日が続きました。とても暑い日の続いた毎日、そしてこの1週間は暑い日がずっと続く毎日です。家に帰ってくると2匹のうち最初の羽化に挑戦したギンヤマは、水の中にイナバウアーの状態で落ちて死んでしまいましたが、2匹目のギンヤマのヤゴが非常にやる気を見せています。これは真横から見た状態。これが背中から見た状態です。ほんの数日前までは、このように体を上に向けた状態とは逆ですね。お尻の先を空中に、水面から空中に向かってお尻の先を出して、水中のエラ呼吸から、空気を取り込んでの気門呼吸に、練習をしている仕草を見受けられました。もうここまで来れば、空気中の酸素を取り入れて、成虫ですね、トンボになってからも、空中で生命活動ができる準備ができているわけです。もうきっとここまで登ってきているので、今日か明日の朝には、銀山が羽化してくれると思います。とても楽しみです。頑張ってね。